放送室。どうもアルコ&ピースの平子と酒井です。お願いします。こちらは毎回ゲストを呼びし23分間ノーカット一発勝負でその本性に迫る放課後秘密の校内放送でございます。ということで今回のゲストの方3度目の登場となります。こちらの方々です。お願いします。はい、タイムマシーン3号です。お願いします。よろしくお願いします。お願いします。3回目ね、すごい呼んでいただいて嬉しいです。本当ですね。我々と同じ太田プロ、はい、タイムマシーンですけれども、うん、先日の、はい、ザ・セカンドグランプリファイナルを進出されまして、はい、剣もホロロに負けたというね。まあまあ、さらっと見る人によってね。さらって言わないで。いや、あ、人によっても勝ってたの。人によって勝った。ああ、なるほど。ポジティブだな。お母さんはあんたが一番面白かった。そりゃ そうだな。取ってますよ。そりゃそうですよ。はい、俺の親も俺と坂口健二の見分けがつかない。だいぶひいき目だなそれ。ずいぶんだ。すごいな。そうなんですよね。だから去年はファイナルには残れずに、そうですね、太田プロの芸人我々も若手も含めてちょっとバーを貸し切って、そうそうそう、席がね、席の後輩の方のね、はい、お店ですね。そこでみんなでこの大画面でマシンガンズを応援するという、はいはいはい、席の行きつけのダーツバーね。そうちょっとあんまり言うなって、あんまり言うなって恥ずかしいから、はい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 、明大前っていう土地も恥ずかしいんだから。明大前のお店ですよ。恥ずかしいんだよ。でそこで今回は、マシンガンズが落ちてしまいファイナルに残ったということで、マシンガンズ中心にまたそのお店でみんなで集まってタイマシンを応援する。いや、まずそれが嬉しかったですよ。いや、すごいすね。僕らが行くとなったら集まるかどうか正直不安だったんだよね。まあそうそうそう、うん、そんな やってくれないんじゃないかなと思って。13、4人来たんじゃないかな。あ、そうなんですか。たくさん来ましたよ。嬉しいな。そして今回ちょっと酒井ってさ、前回もいなかったしさ、今回もいないじゃん。酒井っていないんだよ。酒井っていないの。いると思ってた。酒井なんていないの。酒井なんていない。酒井はいるんすけど。酒井いる。酒井はいるんすけど、まあメンツ的にまだ酒井に見てもらえるほどではない。まあ、そっちか。失礼しました。そっちだった。そっちじゃ頑張らないと。どこで見てたの酒井って。セカンド移動中に見てました。どこに行くことがあるの、あんな時間に。浜田さんとかの味方じゃん。もうだって、ね、もうさ、アルファードの後ろで、そうそうそう、ここのちっちゃいよ。そうそうそう、あれなイメージこういう感じでしょ。いや、見てましたよそれは。もちろん、そうなんですよ。集まって今回も、うん、そう、平子さんも来てくれて、はい、うん、いただきました。優勝候補とうとう呼ばれての決勝でしたけども、はいはい、まあ、結果的にはザ・パンチ284点対273点ということで、惜しくも負けてしまったということで。そうですね、強かったですね。体感どうでした。アルコ&ピースのしくじり学園放送室、続きはアベマプレミアムで配信中。フルバージョンを見るにはこちらをクリック。いやらしい方式だと思うかもしれないけど、これはビジネスなんだ。